見て、靴下やばくない？大丈夫。これ、このスカートが欲しくて今日来ました。で、試着して出てきました。これ何がいいって、ウエストゴム、万歳。ちょっとヒョウっぽい。そう、ヒョウ柄、みんな好き、ヒョウ柄。私にしたら珍しくない、この丈、うん、で、もう絶対セットで欲しいと思ってたのがこれ。あってよかった、これ。ほら、グリーン で、ここもグリーン、うん、合わせたら可愛くない？ほら、うん、これやん。買ってよかった。買ってよかったじゃない、まだ買ってない。まだ買ってない。すぐここの店来た。やりたい放題。ママいつもすいません。これ良くない？絶対セットやんな、これ、うん。ママもさっき言ってたけど、これはセットで買っていく人が多いそうです。私もインスタで見て、もう絶対セットで買おうって決めてたから、買います。着る？これも着ようか。うん、着ようか。じゃあ着てきます。なあ、どう？靴が違うな。靴はちょっとあれやけど。うん、よくない？いいよ、いいやん。もう着て帰る。着て帰る。着て帰るわ。これ可愛い。着て帰る。着て帰ってください。着て帰ります。似合ってるよね。あれやけど、はい、靴だけ。そのブーツ合ってるじゃん。大丈夫ですか？これなんかセットですか？これね、セットちゃうねんけど、セットでみんな買ってくれる。そう、絶対セットで欲しいよね。うまいこと合ってる色は。天才やん、ママ天才。買わせちゃうぜ。私には買わせ、もうやめましょうって。もうやめましょう。買いすぎ。買いすぎちゃうんですよ。これもちゃうよ。これは違う。めっちゃいいやつ。これめっちゃ。何これ、めっちゃ可愛い。バッグにバッグついてるよ。そう、それなのにね、やめましょうって言うの。買いすぎやつ。どうでしょうって言うから、あんのとまた違うのみたいな。これキープ。これキープ。これでも何入れる？もうこういう、あめちゃん、あめちゃん、大阪や。これいいね、これ。これね、フェイク、エコファーやからフェイクなんだけど、フェイクで全然十分。とりあえず1個サンプル仕入れて、うん、これかわいい。いいなと思うやつだけ私仕入れてるから。いやー、かわいいな。で、こっちは本物のホックスやな。これ本物のホックス。でも安いからね。ホックス。本物。12,800円。で、こっちが、これかわいい。全然大丈夫でしょ、フェイクでも。全然わからへん。全然わからへん。もっともう持ってないから。持ってんからわからへん。持ってないからわからへんだよ。でもこれかわいいな。だからやっぱちょっと、高い。これも、だから本物。これはホックス。本物。本物？そうです。わー。でもこっち、これは、え、全然わからん。全然わからん。でもこれめっちゃ肌触り、めちゃくちゃいいんですよ。そう。かわいい。どっちがいい？めっちゃいい。どっちがいい？黒とピンク。白？白は夏っぽいですよね、なんか。冬の白かわいい。冬の白。現在、ファー祭りです。これ、本物です。本物のフォックス。フォックス。フォックス、わかる？はい。キツネやろ？正解。丈は？長い？結構長めかな、これ。長め？私はチンチクリンやし、あかんかもしれん。すごいね、ガラッと変わったね、前と。前来たのって、でも、2週間前ぐらい？もうちょっとなるかな。これは悩みます、ちょっと悩みます。で、ここ。あー、すご
ごい肌触りがすごい滑らか。これが今ママが着てるやつ一緒。一緒ね。こんな感じで。はい、色が二色。可愛すぎる。三色か。三色。お、ほんまですか。だけどグレーばっかり入れてる。グレー人気なんですね。ママこれは今度また入ってくる。入ってくる。これちょっと悩みます。それとそれとあともう二種類入ってきます。パーは。いやーちょっと悩もう。全部で5種類、はい、いやこれかわいいわ。で来月12月がキルティング祭りです。今ファー祭りです。春のパン祭りみたいになってそれこれこの間見てたやつやな。スカートこれもちょっと見て、ほら裾がボリュームでかわいい。見てこれも2種類色違いであります。新しく入ったのはここかな。ここナハと、ね、私が着てるこれあこれだ。これ新商品です。結構新しいのを交番と。あ、ほんまですか。これでも一回販売して入ってきてる。一回販売して一遍完売してます。はい、うん、これは一回完売して入ってきてる。お早めに。これインスタで見たラスイチ。もうラスイチ。可愛い。あなた。でも絶対こっちじゃない。絶対買うならこっち。可愛い。買うならこっち。だから。それは言ったらなんかよ。それはお客様が決めること。でも私が買うなら黒。大丈夫、いけてる。見覚えある？うん。よくないこれ。うん。の。はい。もうこれで大人マイマイの完成やで。お前。そう。でママに聞いたらもうこれからもあの入荷するって言ってたので、うん、皆さんおそろにしましょう。そう思ってはるかもしれません。ヒョウ柄ばっかり買ってるやんて。ヒョウ柄好きなんです。こないだはピンクのヒョウ柄やったけど今回は緑のヒョウ柄。ウエストゴムでこれ裏見て、裏肝めっちゃぬくいの、うん、はい、これでもどんどん下をします。はい、ということでいきなり始まったやな多分、うん、ラブクローズ。11月は秋のファー祭りで、12月は冬のキルティング祭り始まりますので、鶴橋コリアンタウンに来られたらラブクローズさん。ファー祭りはでも12月入ってもあるな。ある継続で、ぜひ鶴橋コリアンタウンに来られたらラブクローズさんいらしてみてください。本日もご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。